残り5試合ありますが、山本昌さんの現時点での、まあ、予想は、はい、小笠原 G 笠原、はい、柳松坂、まあ、吉見になるか鈴木翔太になるか、まあ、それが真ん中が鈴木翔太かその吉見なんですけども、はい、まあ、どっちかですね。この、まあ、上の4人は結構硬いんじゃないかな。そうですね。ただその柳君が23に投げるのはちょっとまたちょっと引っかかるなっていう。引っかかると、なんかこう小笠原巨人っていうような感じも意外と強いじゃないですか。そうですね、感じもするでしょ、そう考えるとね、僕らずっと柳君だと思ってたの。ただこの森さんがやりそうじゃないですか、このその裏から、はい、裏手から実はポーンと持ってくるっていうね、なんかそんな気もしますけどねなんか柳君、僕の第一感は一番最初思ったのは柳なんですよ。まあ、でも現にオープン戦で一番最初に素晴らしい結果出したのは柳でしたからね。そうなんですよ、ただドームで投げてないんですよね。あ、そうか、そうなんです。だからその辺が面白いところ。そう考えるとドームで投げてないって イコール広島の可能性もあります、ね。いや僕も、解説者が迷っちゃダメですリスナーの方もっともっと迷ってしまいます。なるほどね。でも難しいんですよね。まあまだちょっと時間はあります。来週はまたちょっとね、具体的な情報がいくつか出てるかもしれません、まあもう僕が聞いてきますよ。あ、お願いします。はい、本人、ぜひ、はい、本人聞いてみます。ちょっとお願いします。